始まりました、ウィンファイブ。本日はマダン伊勢崎店様にお邪魔しております。毎月来させていただいているウィンファイブなんですけれども、もう3回連続ぐらい全然当たらなくて、リゼロ2がもう本当に相性悪くてダメなんですけれども、ちょっと今日は当たりを引けるように頑張りたいと思うんですが、ウィンファイブはですね、5つのミッションを用意されてまして、1つ達成するたびにチェキを1枚プレゼント、全部達成すると5名様プレゼントというルールになっております。で、今日なんですけど、9月23日なんとホークスがマジック1を迎えているところです。で、今日はナイターなので、収録に一旦集中して、終わってからホークスを見るっていう感じになるんですけど、ホークスも優勝、私もプラス、めっちゃハッピーじゃないですか。なんでちょっと今日はダブル勝利を目指していきたいところです。一玉でもいいんでプラスで終わりたい。サダマプラスのミッションがあるんで、最悪でもそこをクリアしたいなとは思っているんですが、本当に引きがゴミなのであまりちょっと今のところ自信ないんですけど、もうそろそろちょっとぐらい出る日があってもいいんじゃないかなと思ってるんで、ちょっと祈りながら、あとちょっと待ち受けを変えたりとか、なんかちょっといろいろ試行錯誤したりしてみたんで、今日こそはいい映像をお届けできるように、頑張っていきたいと思います。それでは早速実践スタートです。ではリゼロ2っていきたいと思います。前回は確か当たりは引けたけど全チャンしなかったみたいな、確かそんな感じだったと思うんで、今日は1玉プラスと2連以上目指して頑張っていきたいと思います。前回確かに先バレしてて全然来なかったんですよ、そういう記憶があります。今日はとりあえず1万円以内に発展をさせたい。あれ、なんか先読みなかったのに、ただのエミリア、強欲でないか。なんかちょっとダメそうだぞ。尻下がってる。あー、でも金だ。まさか。え、当たるじゃん。まさかの。な、6回転。嘘でしょ。これ250ずつ出てくるんで。投資1000円ですね。いやー、こんなに早く当たるとは。先読みもなく。ちょっと珍しい。
あー、さすがにラッシュまではついてこないかな。なんもない。なんもないですね。すごい、私すごい今日はついてます。やった、今やめたらプラス今やめたらプラスです。とりあえずラッシュを早めに取れました。ベンちゃんがね伸びないんだよな。おお、 5% できたよーし、エンジャンした。お、50%、結構ね、ダメな時。あれ、これ熱い、このセリフ熱い。おし。いいよー。いい感じ。この一パーをね、見てるのが、ね、すごい好きなんです。一パー群を見てるのが。終わったー。いや、伸びはそんなだったですけど、1000円で当たったんでね、全然いいです。いやー、そんなことがあるんですね。嬉しい。5600個くらい。持ち玉ができました。気づいちゃったんですけど、6回転で当たって浮かれてたけどミッション1個もクリアしないんですよね何やってんだよ。お、来ました。しかし、めちゃくちゃ先読みが弱い。ゼロ。しかも、エキドナも動かず。強欲だ、やったミッションクリア。あっつ、おお、大チャンス。よく出ました。お、テロップ赤です。おーし。
2回目の初当たり。お、赤めっちゃ熱い。チャンスアップ1個あれば結構熱い。ダメか。おー、いけたー。2回目もラッシュ。ありがとう。感謝はって言われたんで。ありがとう。ありがとう、ありがとう。頭でね、4500取れるのはめっちゃでかいですよ。ええー、また、また25%。すごっ。初めて。初めてかも。2回取れたの。すごい。こんな画面見たことないもん。やったあれか、早めに来るんだな、フリーズは。あんまりなったことないからさ。あー、さすがに6000まででした。いや、全然いいです。嬉しいです。落ちぶるにし、おお落ちぶるにしようとしたら、ここは3000取れないです、いつも。ここで取らないとミッションクリアできないのに。3000、これ3000の時しかなんないんだよね、多分。あれ、あ、なってる。おお、来ました。これ多分3000の時しか出ないはず。やりました、3000ゲット。ミッションクリア、初めて。いや、久々にプラスになるかもしれない。まだ分かんないけど。お、1万発。あー、終わっちゃうか。おギリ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 。あと、いや、全然、これはちっちゃいラウンドでも全然嬉しい。あと1でしたよ。これ熱い、絶対熱い。祝福とか言われたらね。よーし、9連か今。あと1回じゃん。このね、エミリアのセリフがね、かわ、おー、10連来た。
でしょう。充電しましたよ。おお。11連これで多分ね、サダバプラスで終われると思うんで、さすがにあとこれ出せばいいだけ、これさえ通常時に出せば、おお。あー小さい方3000は1回しか引けてないけど、全然いいです。もう何でもいいの当たれば。おー、ギリギリ、よーし、ギリギリで連チャンしていく。おったまげちゃったセリフが面白いんだよな。おーい、3000引けないけど全然いいです。終わったー。いやー、でも十分です。17000、久々です、こんなに。てか、5桁出たのも久々です。持ち玉2万発超えました。あとは、だからもうこれ出すだけなんで。よし。今度こそ、じゃあ先バレにする。一回鳴らしとこう。調子悪かったら先読みチャンス戻す。あ、間違えた。間違えて。1000押しちゃった最悪や。今日1個は真似しないでくださいね。お、先バレ来た。じゃあこれがなかった。いや、これでも厳しいと思う。うん、ですよね。さすがにちょっと予告が弱すぎ。出るだけいいんですよね。前回なんてもうシャマークすら出なかったんですから。先読みチャンスに。なんか何も起こらなくなり始めると何も起こらないですよね。まあ、当たり前だけど。何も起こらないんですよ。肌痛くなってきたら。抽選の時、絶対腹痛くなるんですよね。一日のうちに一番そこが腹痛くなる。そこ第1位です。抽選の時、再生列の時。第2位はいつかな？お寿司と、焼肉食べた時。絶対腹痛い。カニとかね。カニダメなんだよな。カニ大好きなんですけど、絶対お腹壊しちゃう。みんなはどんな時お腹壊しますか？だいたいお腹壊してる。エミリア打法で。エミリアたーん、かわいいね。お、エミリア打法エミリア打法で。あー、これ来ないかー。初めて見たよ、こんなの。では、強欲に行くのかな？
はあ。あれなんか弱え。ああでもカットイン出たし、いけるか？完璧だぞ結構。おー、いけたー、いけましたー、591回転すごい豪華だったなー。完全告知、おー頭できた、すごい今日ダッシュめっちゃいけてる、3の3。来るときは2までに来るはず。ああダメそう。ダメか。今日はエミリアタンの日だったんだな。エミリアタンに固定したら当たりましたよ。おいここもロナプル入れれるんだけど、多分あれ通常時しかダメなんで。おいー早いなー、落ちぶるこねー25% ってなかなか引けないですよね。でもドキドキ終わったー。あ、ちょうどでも元に戻ったぐらい今2万発ぐらいですね。でもドナップルがなぜか出ないっていう。カスタムで、ね、あるんですけどね、やっぱあれ通常時だと思うんで、ミッションなんかせこい気がするな、カスタムで出すのは。実戦終わりました。いや、ついにやりましたよ。収支の方を先に発表したいと思うんですけれども、プラス17,750玉、やったー。ウィン5、なんと5個中4つ達成ということで、ちょっと消化不良だった。皆さんにチェキの方4枚プレゼントできるということで、あ、こちらになります。今回ね、あのちょっと座りバージョンのレアな草むらで座っている私こちらプレゼントできますので。いやでもね、4つとはいえ今日はよくやった方かなと思います。ラッシュも3分の3で入れられて、連チャンも全部結構伸びましたし、10連達成できたのもすごいでかいですし、うん、いい演出をたくさんお見せできたんじゃないかなと思います。またウィン5リゼロ2打つことあると思いますので、今度こそは全てのミッションを達成できるように頑張りたいなと思います。それではさよならー。